スの印、ルシになったの。国運の敵、人間の敵。親が死んでセラを守るために、早く大人になりたくて私はライトニングになった。親にもらった名前を捨てれば子供じゃなくなると思ったの。何者だ。半分イカれちまってるのはあんたと同じルシだ。息子さんのクリスタルは古風を救った悲劇の英雄として記念すべき。ルシをかくまったら父さんも。バカを言うな。セラはいつだってここにいたんだ。でもね、俺のことを見守ってくれてた。来年もここで見よう。バカ野郎が、ファルシが、人の願いなんか聞くか。君たちルシが存在するだけで全ての人々が危険にさらされる。君一人の命、国運市民数千万の命を引き換えにできるか。僕が前にできるのか。できるできないの問題じゃないです。前だけ見てろ。背中を守る。なるまでどれくらいか印の具合で分かる。矢印が増えてしまいに目玉が現れる。目が完全に開いたら死骸だ。みんながいるから私はきっと乗り越えられる。ごめんなさい。君がスノークか。シドレインはこの舞台を預かっている。今は一人で逃げてくれ。私が敵を引きつける。待って、なんで。みんな同じだ。同じ苦しみを背負った仲間じゃなかったのか。仲間だから嫌なんです。傷つけるのも傷つけさせるのも。お前たちも見ただろう、ルシの恐怖に駆られた愚民ども。これがあんたの望みだったのか。もはや私はファルシの奴隷だ。撃ってよ。ふざけんな。死にゃ許されるとでも思ってんのか。それがどうすれば。てめえで考えろ。あんたが生きて戦うために誰かの希望を壊したら、その人たちにどうやって償うの。国民なんて滅んでもいい。仲間が死骸になるよりマシだ。また会えるよな。必ず会えるだろう。夢を見せたのはお前だ。姉さん、全部終わらせて。